こんな感じで今日は多肉を植えます。いろいろ集めてみたので、この車に寄せ植えしたいと思います。こんな感じのブリキの車です。ここにシートを引いて植えたいと思います。ヤシマット、こんなハンギング用のヤシマットを用意しました。これをここに合わせていきたいと思います。シートを下まで押し当ててから、ここで止めたいと思います。こんなワイヤーでまず U に切って U に切ってこんな感じで土台ができました。まず底石入れます。1センチぐらい入れました。土入れます。赤玉土が半分ぐらい入った排水性の土です。フルールグランとか、センペルとか面になる多肉植物を先に植えたいと思います。アモエナビルバ、と古い根っこはこうやって整理して植えます。こう、お顔の向きがあるので全員同じ方を向けるんじゃなくて少しずつずらしながら高さも変えながら植えたいと思います。白ボタン、福だるま、赤も入れましょう。
ケープブランコ、ブロンズシェード。いろんな質感のものとか形状のものをミックスして入れると可愛いと思います。お助けアイテムです。水槽用のやつです。グリーンネックレスも足します。ぎっしり詰まりました。内側にもつけたいので、グルーガンでつけます。ちょっとだけ注意の我慢してもらって、こんな感じでまとめて、テグスで巻いて、前にも少しつけました。スパニッシュモスを後ろにも飾りでつけたいと思います。今日はこんな感じにできました、ブリキの車に合わせてちょっと、ブルーシルバーっぽいスパニッシュモスを、飾りに使って多肉植物を植えました。しばらくは軒下の、日当たりのいいところで管理したいと思います。豪華になりました。はい、ご視聴ありがとうございました。